今試合開始のゴングが鳴り響きました。これも初対決なんですよね、意外にも。実は初対決なんですね、はい、2人ともですね、トーナメントが気力エントリーされてたんですけど、今日も非常に不運が重なる形も谷川さんありました。そうですね、はい、中身伸びてきました、正方のパンチ。2人ともですね、ヘビー級のボクシングの試合をですね、はい、レイセフォーもラスベガスでやってますし、はい、マイクロデガネパンチを飛び込んだ。おっと、おっと、またノーガードにスーッと落として、また今度はボディー、ボールが振ってますね、はい、面白いね、マイクロデガネも本当に現の WBF のチャンピオン。今回はこのキックも見せたいと話していたマイク・ベルナルドです、はい、意外にもこのキックが、ね、重要なポイントになるかもしれない。膝が出そうになりました、知りませんよね、また膝。俺をパンツだけの選手と思っていたら相手は痛い目に遭う。トレーニング積んでましたからね。なるほどね、あ、右、右、右、そして膝が飛んできた。これは手を取ります、膝をつきました、膝をついた。レイセフォー右の服が出てるですね、右の服、マイク・ベルナルド、思わずレイセフォーが膝をついた。一瞬ですって時は一番強かったです、ね、あのロキック、あのローキックちょっと一瞬だったということですね。そうですね、新たな、おー、やり、今度は一代の波がやっていているこの定番の世界、その波に取り残されている。左フック、聞いてますよ、冷静ボール、左フック、右、右が合わせた、ブーメランです、ブーメランです、第1ラウンドは本当に息もつかせぬ素晴らしい展開でした。この第2ラウンドはどうでしょうか。おさらが右、またレイセフォー、ワンツーを見せる、レイセフォーが来ましたね、チャンスと見てますね、左右ストレート飛び込んだ、レイセフォー迎え撃つ、ワンツー膝、マイク・ベルナルドの膝攻撃、圧力が右、右、今度は顎を捉えた、マイク・ベルナルド、お、すごい、さあどうだ、しかしこれに耐えたレイセフォー、恐ろしい打ち合いです、大歓声お聞きください。レイセフォーは本当に名勝負生息地、ああ左フック、聞きました、聞いた、はい、ベルナルドチャンス、チャンス、ベルナルドチャンス、ベルナルドチャンス、聞いてますよ、狙いを定める、右ストレートをまだ来ない、右、これをかわす、レイセフォー例のパンチも効きましたね、いや、こんなことでこの試合は終わりはありません。左フック、また今度は左を伸ばしたレイセフォー、左から右ワンツー、左フック、ブーメランフックを見せるレイセフォーです、ます、ね、そしてローキック、およそ左眉2センチのカットという情報が今入りました。試合は続行されています。レイセフォーの左眉が切れました。いや、精神的にはレイセフォー全然めげてませんから。そうですね、あ、左効いた、レイセフォーの左効いた、そしてボディ、今度はレイセフォー、いや、いつまもなく流れが変わる、サバイバルマッチです。あの、相手が自分が打ってる時は一番危ない瞬間ですから、本当どっちが当たるかってことですよね、分かりますよね、確かに左の目の当たりが腫れてきましたんで、ね、ややレイセフォーの左目の視界が気になっているかもしれません、ね、ですからベルナルドの右のパンチが見えにくくなっているかもしれません、右から右からと、また右、その右、右、これと左、左かわした、いや、この中でかわしていく、レイセフォー、すごい、このテクニック、そして右、左、残り10秒切りました、左フック、左が入りましたよ、いやー、ベルナルドもレイセフォーも左を入れた、また左、右ストレート、いやー、いい試合です。3ラウンド開始のゴング、この右フック、ブーメランフックが KO しましたね、あとワンツーから、そしてどう、さあ出た、この辺は体勢を入れ替えとね、マイクは判決するのうまいんですよ、見てますね、わざと下がってロープワークうまいですから、うん、あっ、右のワンツー、レイセフォー返しましたよ、点はついた、レイセフォーの右アッパー、マイク・ベルナルド、たまらずダウン、左のストレートに合わせましたね、なるほどね、下から潜り込むようなきました、ね、アッパー、あの軌道はなかなか見せてなかったんですが、マイク・ベルナルドはあっというようなパンチだったかもしれません、さあ一気に詰める、一気に詰める、レイセフォーだ、レイセフォーだ、2度目のダウンを奪った、さあ飲み込まれるのはベルナルドか、新世代のこれが生き残る、これが生き残る。
試合をまだ見続けることができる、その幸せをかみしめながら第4ラウンドのゴングを聞きました。4ラウンドまで来ると思わなかった、ね、思いませんでしたね。でこれ大ですね、右フック飛び込んだところ、またも見られなければもう同系のリングでは勝てない、勝てない、それおーっとノーガード同士の睨み合い、さあそしてポーンとグローブを弾いた2人です。いよいよこの世紀のレイセフォーマイク・ベルナルトの一戦はファイナルラウンドに入ります。これ5ラウンド見られたら本当に幸せなんですけど、幸せですよ、ね、最後は敬語見たいですね、やっぱりこうなったら、判定で言ってほしくないですね。受けての指示がどうやら出たようですが、さあどうか、左か右、ガードの上ですが強烈な、レイセフォー笑ってますね、笑ってますね、笑ってこいみたいな感じですね、ただこういう時は、右のメルナルド、そしてサポートが大変、ね、このラウンドに来ないと負けですからね。そうですね、2つ取られてますから、ダウン取られてますから、そしてローキックを見せましたが、これはかわしていきました、かわしていかないとダメですよ、右、いやしかしレイセフォーも打たれ強い、あっとまたも顔を突き出した、マイクもね、やっぱり相手カウンター来るんで、そこまで追い詰められないんですよね、あのカウンターが来ましたね、効かないですね、あっとまたローキック、きますよ、きますよ、これさあ残り時間が短くなってきた、まさか最終ラウンド終了のゴングを聞くことになろうとは、残り10秒、しかし中身の濃いすごい試合です。さあどちらが出る、右のハイキック、ここで試合終了、笑顔で抱き合った両者、判定になりましたか。